はい、おはようございます。今日はですね、今ここケールセントラルですね、列車旅ですね、今日はですね、イポー、はい、グルメタウンのイポーに、弾丸列車旅ですね、今日も旅仲間と一緒に、旅行しますので、まあみんなでね、ワイワイガヤガヤ楽しんでいきたいと思います。まずは電車でですね、イポーに向かうんで、まあ電車乗りたいと思います。よろしくお願いします。はい、それでは無事列車の方に乗り込みました。こんな感じです ね。それではイポーまでゆっくりしたいと思います。はい、それではイポー駅からヤムチャ屋さんに来ましたね。こんな感じ。初めてこの店来たんですけども、なんかオーダー制ですね。いただきました。それではいただきます。はい、それではミラーレイクの方来ましたね。いや、すごい、ここ前来てた時より全然こう観光地化されててすごく良くなってますね。いいですね。それでは奥の方に入っていきたいと思います。いや、いいっすね。はい、それでは地元の皆さんも結構ね、表面的に写真撮ってますね。こっちは、いいっすね。いや、できる。はい、こんな感じです。それでは、次の場所に移動していきたいと思います。はい、はい、それではミラーレイクの隣のですね、なんだろうこれ、ハイキングスポットみたいなところに来ましたね。はい、こちら。ガキそうですね。はい、それでは、一方のテンプルン洞窟の今日に来ましたね。こちら。それでは洞窟入っていきたいと思います。おお、涼しい。いいっすね。こんなライトとかついてる。すごい。それでは歩いていきたいと思います。いやー、これ、洞窟の中に入ってくるんですけど、このね、マレーシアのこのライトがちょっと、強烈ですね。はい、いや、こういう鍾乳洞いいですね。お、危ないですね、これ気をつけないと。よいしょ。いや、これ GoPro でわかるっすかね、こういう感じですね。はい、それでは写真を撮っていきたいと思います。はい、それでは、洞窟の方終わりました。往復30分ぐらいですかね。いやー、気持ちよかった。久しぶりの運動で、まあでも湿度がすごかったっすね。いやー、気持ちよかった。それではですね、一休みして、次の場所に向かいたいと思います。はい、そうだ、最後の観光地ですね。こちらケリーズキャッスルの方に来ましたね。はい、こちら以前来ましたね、こちらね。はい、来ましたね、こちらお城の跡ですね。最近じゃね、あの幽霊が出るっていう話の建物ですね。いや、いいですね。相変わらず皆さん写真なんかを撮ってますね。この通路のね、あの作りがいいんですよね。うん、ここもね、中もこちら昔の様子ですね、ありますね。こういった感じです、はい、よいしょ、はい、いいですね。それでは見ていきたいと思います。